こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week では、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。第6回チベット亡命議会が始まりました。中央チベット政権はチベット人抗議活動参加の犠牲者を偲び、祈祷会を開催しました。中央チベット政権は国際女性の日を祝いました。中央チベット政権はチベット放棄65周年の記念行事を行いました。ドイツとオーストラリア代表団は共同記者会見を開き、チベット人との連帯を表明しました。チベット政策研究所はデリゲにおける中国の弾と題したパネルディスカッションを開催しました。フランス上院はカムデリゲでの非暴力で抗議しているチベット人への弾圧に懸念を表明しました。シドニーチベット人協会は中国共産党によるカムデリゲでのチベット人への弾圧に抗議しました。チベット電子図書館共同体会議にてチベット文化保存の努力の必要性を認識しました。フランスの町ビルヌブルベは10年にわたるチベットとの連帯を示しました。今週水曜日、ケンポスナムテンベル議長は第17期チベット亡命国会第6回期を主催し、第6回期の4日目を再開しました。4日目は議長が会期中の議題について議場に説明することから始まり、演説の中で第17期チベット亡命議会6回目の延期と残りの会期の再開の背景を議場に説明しました。会期初日はペンバツリン主席大臣による内務省の2022年から23年度年次報告書の発表から始まりました。中央チベット政権の指導部や公務員、ナムギャルソインの僧侶らが3月8日午前、ソラカンに集まり、1987年から1989年にかけて中国政府に非暴力で抗議してきたチベット人たちの無私の犠牲を追悼する祈りを捧げました。1時間にわたる祈りの儀式に続き、ペンバツリン主席大臣はメディアに対し、この日はチベット人とチベットの自由闘争の歴史に参加したすべての人々の犠牲を記憶するための記念日であると述べました。また、チベットのデリゲ地方で非道な扱いを受けているチベット人たちとの連帯を表明しました。この日は1989年3月5日にチベットの首都ラサで最大の抗議活動が始まった後、チベットに戒厳令が敷かれた1989年3月4日から35周年を記念する日となります。また3月8日にはペンバツリン主席大臣とドマツリン定官副議長の出席のもと、SARD の女性エンパワーメントデスクと財務省がシキョンホールで国際女性の日の祝賀会を開催しました。ペンバツリン主席大臣は基調講演の中で、チベット人社会ではジェンダーに基づく暴力や不平等が後を絶たないことを認め、すべての人に真剣な行動をとるよう促しました。大臣はさらに中央チベット政権の方針と現在の内閣のゼロ容認方針に従って、このような犯罪に関与した者は直ちに各法律当局に訴えなければならないと述べ、女性に対する暴力を完全に根絶するために社会の男性メンバーを教育することを強調しました。大臣の演説に続き、ドマツリン定官副議長がこの日のテーマ、女性への投資、進歩を加速させるについて演説し、女性への投資がこれまでより生産的であることを表明されたと述べ、さらに包括的な性教育を施すことで社会の心を形成する良心と教師の役割を強調しました。中央チベット政権指導部を中心とするダラムサラのチベット人たちは3月10日、ツラカンの中庭に集まり、中国の占領に対するチベット人の抵抗を示す歴史的瞬間であるチベット放棄65周年を記念しました。記念行事には、主賓のドイツ人マイケル・カール・ブランド議員、ディーン・アンソニー・スミス上院議員、デブラ・メリー・オニール上院議員、マイケル・マコーマーク議員、ディビッド・スミス議員を含むオーストラリア代表団、中央チベット政権の指導部、各部署の長官、職員、課長、NGO の責任者、一般市民が出席しました。
ケンポスナムテンベル議長とペンパチン主席大臣がそれぞれ亡命チベット議会と内閣からの声明を読み上げ、主賓であるドイツのマイケル・カール・ブランド議員はかつて分析されていたドイツと中国共産党支配下のチベット人との類似点について語り、ドイツのようにチベット人が統一されることへの希望を表明しました。オーストラリアのデボラ・メアリー・オニール上院議員はチベット人との連帯を表明し、すべての人の自由の重要性を強調しました。同様にディーン・アンソニー・スミス上院議員、マイケル・マコーマーク下院議員、ディーン・スミス下院議員もチベットの大義への支持を表明し、集まったチベット人から拍手と感謝の意を受けました。また同日ダラムサラで開催された第65回チベット放棄記念日の公式記念式典に出席した交換代表団メンバーは、夕方に共同記者会見を開き、中国によるチベット国内での人権侵害に対する懸念を共有し、チベットの大義に対する堅心な支持を表明しました。訪問団メンバーの挨拶の後、メディア関係者との質疑応答が行われ、その中で訪問団は中国がダライラマ法の転生者を決めようとしていること、米国のチベット解決法に類似した法案がそれぞれの国で導入・可決される可能性について意見を述べ、ダライラマ法との以前に面会した経験を共有しました。The interference of the People's Republic of China in the succession is non-negotiable. It is non-negotiable. It is the most egregious act of religious interference and denial of religious rights that the world has probably seen for a very, very long time. And you can be very, very confident that as we approach the 90th birthday of His Holiness, Australians will become increasingly aware and outraged that this is being considered by the People's Republic of China. We can give you that commitment wholeheartedly. We'll send the Dalai Lama our best wishes for a very long, healthy and happy life. So it's only a decision on the Dalai Lama what's happened after, to say it clear, if China thinks that this question will come soon, they should aware that the Dalai Lama, this Dalai Lama, will have a long life, and we want to wish him a long life. Yeah, exactly. 第65回チベット放棄の日には、チベット人やチベット支援団体により、インド、日本、ジュネーブ、オーストリア、チェコ、イタリア、北米、フランス、ビリニュス、リトニアの中華人民共和国大使館前での連帯行進や抗議行動が行われ、今回はラテンアメリカ全域でもそのような動きがあり、多くの人が連帯しました。今週火曜日、川のための国際行動デーを記念して、チベット政策研究所はデリケにおける中国のダムと題した専門家パネルディスカッションを開催しました。このディスカッションの目的は、ダムの計画がチベット人コミュニティやそれ以外に及ぼす社会的、文化的、生態学的影響について掘り下げることです。パネリストにはチベット政策研究所の研究員リジンパム氏、人権と民主主義のためのチベットセンター研究員のマワ・ルンドク氏、国際チベットネットワークシニア環境研究員のロブサン・ヤント博士が含まれます。最後には専門家による10項目の呼びかけを発表され、チベット、中国、そして国際社会への潜在的な影響に焦点を当てるとともに、中国当局がデリケの人々や世界中の人々の懸念に対処するためにどのような行動を検討すべきかについて洞察されました。The Tibet Policy Institute organized this panel discussion today on the International Day of Action for Rivers, primarily aimed at educating the Chinese government on the ongoing forceful relocation of Tibetans in Daege to accommodate a large Chinese dam. And hopefully this panel discussion where we discussed socio-ecological and cultural impact of the Chinese dam for the Tibetans and beyond. Chinese government will realize this impact and would possibly take some points from us to redress those issues.
チベット支援グループの代表であるフランス上院のエスタシュ・ブリニュー議長は、チベット放棄記念日65周年を前に、東チベットのデリケートのダム建設に対する非暴力の抗議活動、特に僧侶らに対する残酷な弾圧に対して声明を発表し、逮捕された人々の即時釈放を求めました。議長はまた、ダム建設の環境への否定的な影響に加えて、地元住民の大規模で強制的な移住やチベット仏教の古代寺院の破壊、これらはチベット人の文化的、宗教的遺産の不可欠な部分であることを考慮するよう中国当局に求めました。3月6日、シドニーチベット協会は中国大使館前での抗議活動を行い、中国共産党によるカムのデリゲ地方でのチベット人に対する厳しい弾圧を非難し、またこの不当な法律の撤回を求めました。オーストラリアのさまざまな地域から約300人のチベット人が抗議に参加し、カムデリゲの同胞チベット人との連帯を示しました。今週火曜日、中央チベット政権の宗教文化省がチベットコミュニティの文化的強靭性の強化プログラムの一環として、2日間のチベット電子図書館の共同体会議を開催しました。開会式には、ペンバツリン出席大臣、USAID インドミッションのミッションディレクターであるビナ・レディ氏、宗教文化省の追加秘書であるクンガ・ゲンゼン氏、および USAID の総合開発局の事務局長マーク・テゲンフェルト氏が出席しました。出席大臣はスピーチでチベットから逃れる際に仏教の拠点を持ち出すことでチベット仏教を保存した先輩世代のチベット人に感謝の意を表し、USAID、チベット基金、SARD、ワドワニ AI、モラム ITRC などのプログラムに関与するさまざまな関係者をたたえ、チベット仏教リソースセンターの創設者であるコ・イジン・スミス氏の多大な貢献を強調しました。USAID のミッションディレクターであるビナリディ氏はチベット文化の保存と普及に献身するチベット運動を称賛し、その存在を脅かす脅威から文化を守るためのこうした努力の重要性を認識しました。この電子図書館プロジェクトは、ワドワニ AI とムラム ITRC との共同イニシアティブで、総員や文化機関から合計64人が会議に参加しました。チベット事務所ブリュッセルのリンジンゲンカ代表は、市長兼元議員であるリオネル・ルカ氏の招待を受け、自由なチベットのための日10周年記念行事に参加するため、フランスのリビエラの海岸沿いの町ビルヌブルベを訪れました。ゲンガン代表は挨拶の中で、チベットの正当な大義を守るために尽力し、このようなイベントを企画した市長とそのスタッフに感謝の意を表しました。チベット支援団体、仏教センター、個人企業、芸術家、チベット料理店などのさまざまな計画や料理を一般市民も楽しむことができ、さらに映画上映、会議、展示、砂曼荼羅の作成なども行われます。このイベントは毎年3月10日にチベット文化を祝い、促進し、保存することを目的として、現市長によって2014年に始まり、今年で10周年を迎えます。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。